はい、おはようございます。深山です。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。今日はですね、もうバイドは買う必要ありませんということで、バイドの再生方法ということでね、お伝えしていきたいと思います。以前もですね、バイドの再生方法ということで、コストをかけないというね、再生方法ということでお伝えさせていただきましたが、今回は誰でも手軽にできる。そのような、バイドの再生方法をやっていきたいと思います。この4月に入ってですね、もう、花のね、寄せ植えだとか、お野菜の、栽培だとか、そういったのがね、始まる時期に、なってます。で、そこでですね、こちらですね、バイド。これは、有機培養ですかね。花とか野菜の有機培養土っていうね、袋に入ってるんですけど、実はですね、もうこれ、以前使ったバイドをですね、再生してます。で、再生が終わったものになってですね、これ、県後期生発酵というね、そういう発酵を再発酵させたもので、バイドが使えるものになってます。で、それがこちらのね、バイドになるんですけど、このようにね、まだ、野菜のね、お野菜の根っことかね、以前、栽培していたものの野菜くずとかね、そういったものも若干ね、まだ含まれてはいます。ですけど、こちらの方がですね、もうだいぶね、色的にも、もういいバイドとして、再発酵されているものになります。で、これを使うと、またですね、ここからお野菜が作れたり、またはですね、花をね、植えることができたりということで、プランターでね、栽培されている方、畑がなくてですね、このような土がね、なかなか捨てられないっていうような方とかね、またはですね、このようなバイドをですね、どうにかね、再生させたいっていうことで、これをですね、簡単に誰でもできるっていうね、やり方をですね、ちょっとね、今日はお伝えしていきたいと思います。で、そのために、こちらの方にね、すべて、材料はね、用意してあります。で、使うメインとしては、このようなカルス NC とかね、あとはこちらにあるコーランネオですね。このような微生物資材を使うと、本当に簡単に誰でもバイドを再生することができます。で、そのために必要なものっていうのがあるんですけど、で、バイドというのは、一度ね、使ったバイドというのは栄養価が落ちます。栄養価が落ちてしまって、要は微生物の餌というのがね、この中に、なくなってしまう。またはね、だいぶ低下してしまう。で、それでもう一回使っても、なかなかね、いいお花が咲かなかったり、お野菜ができなかったりっていうんで、このバイドをね、もう一回使うためにはですね、この微生物資材を使って、ポイントが4つあります。この4つだけ覚えてください。これだけ覚えておけば、誰でも簡単にできます。それはですね、この微生物資材を使って、培養土を発酵、再発酵させるにはですね、一つは、微生物の餌、このような野菜の残作図。こういうものが必要になります。これが微生物の餌になります。さらに、こちらはぼかし肥料です。ぼかし肥料がない方は米ぬかで構いません。ここから微生物の餌となるもの。これが一つ。で、もう一つが空気。そして水。そして温度ってなります。で、実はですね、これからのこの時期、4月は気温が暖かいですね。平均して20度から25度ぐらいの気温で今推移してます。ですから、このような暖かい時期というのは微生物が活発に動く時期になりますので、今、これからですね、このような培養土を再生させるのがおすすめな時期になります。なので今日はですね、この培養土一度発酵、再発酵させてますが、もう一度ですね、その手順、方法というのをですね、皆さんにご紹介していきたいと思います。ではね、早速、そちらの方をね、行っていきたいと思います。では、はじめに、こちらの培養土をね、もう一度再発酵させるために、こちらに、開けていきたいと思います。こんな感じですね。だいぶもういい培養土としてね、使えるようになってます。これを、今日はね、動画用として、もう一度発酵させていきます。前回の残りですね、もう種からね、発芽。これは
何でしょうかね。何でしょうかね。こういったものもね、含まれてますが、すべてね、こういうものもですね、発酵させていきます。まずは、こちらの梅土を再発酵させるために必要なもので、こちらの今回使う、微生物資材は、コーランネオを使いたいと思います。で、このコーランネオを使うにあたっては、こちらのぼかし肥料、または米ぬかを使います。で、ぼかし肥料がなかなか手に入らないという方はですね、米ぬかで問題ありません。米ぬかがあれば全く問題ないので、米ぬかを用意していただければと思います。で、微生物資材に対して米ぬかを1対5です。微生物資材を1、米ぬかを5。この割合で配合して入れてください。で、今、こちらの方、およそですね、5リットルほどの梅土が入ってますが、10リットルに対して20グラムほどのコーランネオを使うといいでしょう。20グラムというのはこちらになります。若干ね、一つまみを握って、少なめ。そうすると、このようにね、計量カップでちょうどね、20グラムになってます。だいたいこの程度ぐらいで微生物資材を使っていきます。で、こちらに微生物資材をこのようにですね、パラパラパラーってね、撒いていきます。パラパラパラーって。で、本来でしたら10リットルなので、もっとね、梅土が多いと思うんですけど、大体の目安で構いません。で、米ぬかを 20g に対して1対5ですから 100g 必要になります。で、100g というのは大体成人の大人が、これ、一つまみで言うと 50g から 60g になります。ですから、米ぬかの場合は、これを2回ほど、このように巻いてください。で、そしたらですね、こちらに今度は、この残作図。こちらの残作図を入れていきます。このように。残作図を。で、これが微生物の餌になりますんで、これをね、よく混ぜていきます。このように。このように混ぜていきます。はい。で、そしたらですね、今度はここに水を投入します。で、これ今ね、水分をよく含んでる状態なので、水はギュッと握って、ここからね、ポタポタって出ない程度ですね。この梅土が目がね、細かく、粗いものが含まれているので、この梅土をこすったりすることなく、ギュッと握ることなく、かき混ぜるんですけど、この時に握った時にここからポタポタって水が落ちない程度、ほんのりしとってるかなっていう程度で、水の量を調整します。そうすると、こちらの方が、発酵がね、始まっていきます。水をね、若干少しだけ含ませます。で、もともと梅土が湿ってるようだったら、こちらにね、水を入れることはないんですけど、これもね、今、それほどね、乾いてる状態ではなく、適度に湿ってる状態なので、この状態をよく覚えておいてください。梅土の色、そして、水分。こういうものをよく覚えておいてください。ね、こんな感じですね。はい。で、よく混ぜていきます。よく混ぜて。もうこれだけです。これだけ。これで発酵が進んでいきます。で、ここからなんですけど、先ほどのギュッと握って水分がポタポタっと落ちてくる状態だと、水分が多いです。そうなると何が起こるかというとですね、腐敗が起こります。腐敗が起こるというのは、発酵ではなくて腐敗になります。ですから、この中が発酵させることが目的になるので、水分量はすごく大事になるので、それは水分を入れすぎないようにですね、調整をしてください。で、また、こちらの、この野菜の残作図、この野菜の残さの中には水分が豊富に含まれてますので、この水分も考えながらですね、よく、水分を足してあげるといいでしょう。こんな感じですね。そしたら、この後、腱後期性発酵っていうのをね、行っていきます。
何をするのかというと、今の時期ですと虫がね、たかってきます。ですからこれを蓋をするようになります。先ほどの土をこのように、こちらの中に入れました。でこのままだとまだね、残作図があります。こんな感じでね。でこれが発酵するときに熱が出たり微生物が豊富にね、繁殖するためにここから梅土でこの中を、蓋をします。この先ほどの梅土をこちら、これで上に蓋をします。このような感じで梅土でね、蓋をしてあげます。これは以前使ってたものですね。はい、こんな感じでね、蓋をしてあげます。こうすることによって、先ほどのね、野菜の残渣、そういうものがですね、この梅土によって蓋をされていくと。これピエロの考え方と全く一緒ですね。このようにしておくことによって、ここからですね、虫がここに寄りつかなくなってくる。そういうことにつながっていきますんで、必ず最後にこのようにね、梅土で蓋をしてください。およそ2週間後にはですね、この中の野菜の先ほどの残作図がすべて発酵されて、なくなってます。2週間で梅土が作れます。これが、もう野菜をね、梅土を買う必要がないというね、梅土の再生の仕方ということでね、ご紹介しました。またはですね、このような、梅土の袋、もともとね、市販されていたもので、こういうものにもう一度ね、土を移し替えてあげる。それで、蓋をしてあげてですね、密封してあげる。まあ、要は、兼好気性発酵になるんですけど、そのような形で置いといても、およそ2週間で作れるようになります。こちらの場合ですと、2日から3日ぐらいに1回は、中をかき混ぜてあげる。梅土が乾燥したら、またね、水を足してあげる。そういうことをしてあげる必要があります。ただ、こちらの場合はですね、この袋結構実はですね、優秀なんです。これ通気性にも良くてですね、ほどほどに保水もできる、ね、梅土に適した袋としてね、作られてます。ですから、このような梅土の袋というのは捨てずに取っておいて、また再生するときに、このように、またね、梅土をですね、このように入れておくとですね、こんな感じで、梅土が綺麗にね、再発酵されて使えるようになります。まあ、こちらはもうね、先ほども説明したように、もうね、以前ね、再発酵させた梅土になりますんで、まあ、僕の場合はですね、こちらの方にもう一度移し替えてですね、梅土をですね、再発酵させていくっていうふうになります。で、こんな感じで作っていくと簡単に作れますので、ぜひね、梅土、再生したいな、捨てるところがないな、そういう方はですね、もう一度梅土の再発酵ということで、こんな感じで作ってみたらいかがだと思います。ということで、今日はですね、梅土をね、もう買う必要はありません。梅土は再発酵して、再利用ができますということで、お伝えさせていただきました。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。今日はこの辺で終わりにしたいと思います。どうも。